待て、ここでさ引きつけていい感じのとこでインパクトで落としちゃうパターンね。ひどすぎ、スパイダーマンひどすぎ。うん、好きな時にすれば。はい、どうもこんにちは、さかなです。スパイダーマンやっていきましょう。やった。なんかロードしたらね、前の最後の会話が流れてくれましたね。さあ、それでは新しいスーツが作れたら嬉しいなタイム。あ、いけるな。あ、スカーレットスパイダースーツってやついけるね。で、クラシックスーツ、かっこ修復済みってやつも使える。うん。最初のやつが、なんかこの、なんか破れてるやつだったんだけど、その綺麗なバージョンか、綺麗なバージョン、これ作ろうか。なんか通常版。通常版っぽいやつ。で、このスーツの力が空中に飛び上がり、見えるものすべてにウェブを放つ。え、強くない？範囲攻撃？それ使ってみようか。では、行きましょうかね。では、リーさんのところ行くんかな？いや、スパイダーマンね、マジ面白い、このゲーム。諸君、またしてもマクドナルド・マック・ガーガン、別名スコーピオンからの虚偽の申し立てに対して自分を弁護しなきゃならないような。よっしゃ、到着。そう、もうすぐ朝だ。そろそろリーさんが来る。その前に朝ごはんと。朝ごはん、暗い。あ、来た。ベーグルかな、ベーグル食べてる。何今の時間。あれか、あのイベントの時間と、なんか内容がこの時間ならリーさんもオフィスに立ってないとああなるんかな。いいね。さあ、リーさん、リーさんどこにいるんだ。上か。2階、階段どこだ。ありました、階段登って。メイおばさんも来てるんかな。よいしょ。ピーター、どうしたんだい？お邪魔してすみません。友達で記者のメリー・ジェーンが、今輸入アートの記事である作品を取材していて、専門家の意見が欲しいんですけど、大学で専攻してましたよね。まさかあの知識が役に立つ日が来るとはな。見せてみなさい。なるほど。これをどこで？わかりません。何なんです？古い中国の仮面のレプリカだよ。久しぶりに見たな。レプリカなんだ。ここにあるこのシンボルはデーモンだ。デーモン？子供の頃、父がこの仮面が出てくる怪談を聞かせてくれた。それはもう怖くてね。いいかピーター、この仮面は危険を呼び寄せるかもしれない。別の記事を書いた方がいい。彼女に危険が？さあ、わからない。だが念のためだ。なんだろう、なんかめっちゃパワーを秘めてて、それをなんか悪い奴らが探してるパターンってのがありそうだけどね。ピーター、仮面のシンボルはデーモンって意味だって。あんなに怯えるリーさん初めて見た。記事にするのはやめとけってさ。それは無理。リーは何か隠したかったんじゃないの？いや、単に昔のことを思い出しただけじゃないかな。辛い子供時代だったらしいし。うーん、そうなんだ。デーモンか、覚えやすい。じゃあ原稿書く。またね。まあ今のところいい感じだよね。なんかリーさんさ、ちょっと怪しいよね。ピーター、なんかさっきの話し方もそうだけどさ、誰か今話しかけたけど無視しちゃった、すいませんね。あ、やっぱ昼になってるね。次は何するんかな。デーモンを追ってく感じになるんだろうけど、多分これで MJ が記事書いて、で MJ が狙われるパターンじゃないかな。お、着替えた。いいね。
なんか白い線がなくなるだけでやっぱ印象変わるな。博士との約束の時間まで暇だし、それまではスパイディ業に勤しもっかな。じゃあ行きましょう。じゃあなんか犯罪トークンかなんか稼ぎたいね。なんかサイドミッションってのもあるんだよね。そういえばサイドミッション挑戦してみようかな。このなんか黄色いのがメインストーリーみたいなやつで、あ、今出てないかな。この青いのがサイドミッション。うん、これやってみよっか。私立探偵スパイダーマン行きましょう。今回はサイドミッション回かな。よいしょ、イエーイ。お、なんか漢字の看板だ。なんか日本語もどっかにあんのかね、この街に。自分で見つけたいな。よいしょ。いやー、なんかやればやるほどなんかこう自由に動けるような感じがしていいな。簡単操作なんだけど自分でしっかり動かしてるような感じもしてきたね。今のはちょっと失敗ね。なんか届かないなって時はね、このポイントジップやった方がいいね。これだ、こうやってポイントジップこうしてね。よいしょ。さあ、これか。お、あ、今度は夕方になるんだ。わ、綺麗だなこれも。いいですね。おお、夜になった。大丈夫ですか？私はカルメンよ。夫のロドリゴが最近様子が変だと思ったら、ある女性と会ってるみたいで。浮気か？ちょっと待った。夫婦の問題を相談したいなら僕じゃない方がいいかも。違うのよ、彼女悪い人間とつるんでるようなの。あ、巻き込まれたかもしれない。怖がってるけど何も話してくれなくて。調べてみる。次に彼女に会うのはいつ？今夜、グリニッジのデトックスセンターよ。了解。心配しないで、様子を確かめてくるよ。行きますか。センターは遠くないな。ロドリゴの写真を送ってくれたみたいだ。よし、探してみよう。デトックスセンターって何すんの？デトックスでなんかさ、老廃物を出すみたいなとこだよね。よいしょー、よいしょー、よいしょ。前回やったさ、あの車を追う犯罪、逃走車両のやつまたやりたいんだけど、再挑戦したいんだけど。よし。あれがロドリゴか。すごく不安そう。彼女を恋人には見えないな。写真を撮ってカルメンに確かめてみよう。隠し事はなしよ。写真？角度最悪、正面から撮ろう。はいよ。これバレないのこれ？オッケー。チーズ。完璧。このことを外に漏らしたら写真をばらまくからね。なんだ？このタクシーを追ってくんかな。図面か。思ったよりヤバそうだな。あの女を追いかけて真相を突き止めなきゃ。カルメン、写真をアップロードした。その人に見覚えは？いえ、見たことないわ。何を話してたの？彼女に脅されてるみたい。何かの図面について話してた。夫はアトランティックシティのカジノで警備をしているの。カジノ？強盗の計画かもしれない。でもまずはもっと証拠を集めないと。私も手伝うわ。わかった。図面をどこに持ってくか調べる。また後で。カジノはちょっとまずそうだね。お金が絡むし。お、到着だ。別の犠牲者、共犯かも。写真を撮ろう。いいアングルで撮れる高台がないな。あそこは高圧線の真下か。L2 で天井を狙って、あ、こうね。なるほど。写真を見せたらすぐ下が。ロドリゴはいいかも。狙い通り。ボスが喜ぶ。図面を見せろ。やべ、スパイダーマンっぽいわ。かっこいい。俺はそろそろ行く。ボスが待ってるから。これまでにない大当たりになりそうだぜ。楽しい。共犯だな、共犯。あの男をつけてみよう。いや、バレちゃうバレちゃう。
あ、地下鉄か。地下鉄あるんだ。どこで降りるんだ。地下鉄のナビシステムを使えば電車の経路を終えるはず。お、うわ、あ、す、あ、え、す、あ、す、あ、すげえ。すげえ。カルメン、女が高圧線の下で男と会ってた。ロドリゴの知り合いかも。写真を送るよ。これでショーンよ。ロドリゴの大学時代の親友。強盗の罪で刑務所に入れられてたわ。強盗か、やっぱり。カジノの図面と元強盗か。まずい組み合わせ。他の仲間も調べてみるよ。カジノを襲う気ならドライバーと金庫破りが一人ずついるはず。犯罪映画によくあるでしょ。それっぽい。何か分かったら連絡する。おー、すげえ。終点か。駅の出口に先回りして出てくるのを待とう。はいよ。どこだ。あ、ここね。来ました、怪しいやつ。オフィスビルに向かってるな。お、エレベーターか。びっくりした。超能力かと思った。こうか。ここダメ？ローマンがドライバー。あ、ここだな。兄貴の息子だ。これバレないかな？大丈夫？めっちゃ不審者なんだけど。もう金庫破りを迎えに行ってるし。ぼやけてる。ここかな。大変だ。オッケー。バレる前に。危ないね。これか、トールのやつは。これだね。両方かな。ホワイトボードと動き出した。ブループリント図面。必要な証拠は揃った。なんかまた悪そうな車乗ってんな。ごつい。よいしょ。よいしょ。え、止めていいのこれ。止めていいの。おお、やった。これだ。あれやん、四角。よいしょ。敵が出た方向に行ってボタンを押す。よっしゃ、完璧。よいしょ。はいよ。はい、止めろー。オッケー、完璧だね。さ、それでは通常戦闘といきましょうか。よいしょ。ういひっぺかしてドン。待てよ。よいしょ、よいしょ。はいはい、はい、はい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 。あ、もうダウンか。体力そんな多くないね。弱い弱い。計画ぶち壊すの大好き。いいね。いやー、カルメン、旦那さんのお友達一行のアトランティックシティツアーはキャンセルしといたよ。ありがとう。夫とも話したわ。強盗に向かうデショーンを車に乗せてて、それをネタに脅されてたの。でも彼はデショーンの本性なんて何も知らなかったわ。警察の知り合いに言っておく。助けてくれるはず。旦那さんが脅しの内容を証言してくれたらね。しなかったらデショーンより私の方が怖いって思い知ることになる。どうもありがとう。あ、これでクリアなんだ。もしもし。ピーター、オクタビエス博士だ。ああ、博士。テキシドール上等兵が試着に来てる。ああ、忘れてた。ああ、そうじゃなくて、すぐに行きます。ああ、なんか行くっぽいな。遅刻してばかりじゃないか。あ、いや、バレちゃうバレちゃう。どうしたんだ、しっかりしなさい。
バレちゃうぞ。またか。時間忘れてた。サイドミッションやりたいけど、ビーンもやりたいし、サイドミッションどうしようかな。まあ言うてどうだろう。やろうかサイドミッション、もう一回やろう、もう一回やろうね。サイドミッション会ってさっき言っちゃったから、サイドミッションやろう。ピーター、Dさんから聞いたけれど心配してたわよ。はい。危ないことしてないわよね。してないよ。ああ、MJ の調査のことを話したんだよ。大丈夫、MJ にも言っとく。もしかしてよりを戻したの？また連絡取り始めたんだ。 Dさん怒ってないといいけど。心配してるのよ。あなたのことを気にかけてくれてるわ。あなたが一生懸命人助けをすることに感心してるみたい。若い頃の自分とあなたを重ねているのかも。あなたも孤児だし頭もいいでしょ。 Dさんっていい人だな。いいボス持ったね。その言葉伝えとく。じゃあね、ピーター。よし、博士のラボを通り過ぎてサイドミッションに行きます。あ、溜まったな、ゲージが。ゲージが溜まってるんだったらこのスーツの必殺技使いたいですね。どっかで使えないかな。いい感じの犯罪ないっすかね、この辺で。あった、やったぜ。あー、でもこれ車だな。車、車やりたいって言ったけど今じゃねえ。行くぞー。あの車を止めないと。止めますか。よいしょ。安全運転って言葉。はいよ。さ、お次は左止めて、よいしょ。次は運転手。はい、最後は車を止めましょう。いやーし、完璧だ。あ、1人逃げた。また来た。これか。犯罪者の割にはちゃんと団体行動できてるね。じゃあ行きますか。どうだ、こうか。だよ。おお、すげえ。コンボ決まり。かっけえ。もう一回いける？もう一回無理か、さすがに。フィニッシュムーブ。これでスパイダーマンのニューヨークドライブツアー終了です。強いねこれ。敵がいっぱいいるときに使ったらかなり強そう。それでは、なんか人がめっちゃいるんだけど、これ何？ねえ、人がなんかもう融合してんだけど、これ何？ラフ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 、なんか見物人みたいなことかな。見物人がなんか湧きすぎたみたいになってる。じゃあ行きましょうか、サイドミッション。いや、メインの話もねめっちゃ気になるんだけど、サイドもねやってねレベル上げないと。お、トライベッカに出動要請、応答願います。これか。さあ、麻薬取引と犯罪者、切っても切れない縁なんだろうな。犯罪止めます。おっと、ブルートだ。待てよ。ああ、君たちキングピンの訓練だぜ。いけるぞ。かわいい。もうちょいか。来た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 、行くぜ、必殺。いや、上げてきよ。よっしゃ。やっぱ僕ってかっこいいかも。よいしょ。はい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 、待てよ。ウェブ出して、よし、オッケー。いいね。今のはパーフェクト、どっち決まりましたね。おお、実際フィスクは秩序を守ってたのか。フィスクが恋しくなってきた。ウェブブロッサム強いな。かあんなにいっぱいいたのにさ、一瞬で終わっちゃった。警察、なんか言いかけた今。
よし、到着。サイドミッション。スパイダーマン、ねえ待って。ネットワーク大混乱。ねえ、あなた防犯システムのタワーをハッキングしたでしょ。僕じゃないよ。というかタワーって何？怒らないから、とにかく助けてほしいの。バレてる。誰かがシステムを妨害してる。複数のジャマを使って全周波数域を妨害してるみたい。見てきてくれない？助けてくれたらハッキングしたことは秘密にしてあげてもいいわ。シェアしただけだよ。でも分かった。ジャマーのシグナルをキャッチすればいいか。とりあえず金融街をスイングしまくってシグナルを探してみよう。はーい。これなんか青くなってる方向に行けばいいのかな。追いかけてみよう。行ってみましょう。残り 300m。 なんとなくの位置を進んでいけばいいのかな。多分だけど。ジャマーに近づけばきっとシグナルが強くなるはず。この上？あ、なんか上に登ってるのに距離がどんどん縮まってる。この上っぽいね。お、フィスクの手下。うわ、意外だな。はい、食らいなさい。あ、上の人食らってないや。よいしょ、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 避けて。あぶねえ。ういバイバーイ。多分あの人も糸で助かるっていうね。はい、待てよ。こうして、よいしょ、はい、避けて、はい、避けて。危ねえな、スナイパー怖いな。一撃が重たいからね。フィニッシュムーブ。妨害装置を破壊しよう。よし、これか。引っぺがして。これかなり手抜き。ジャマーの破壊完了。これでどう？ダメね。ジャマーは一つじゃないってさっき言ったでしょ。なるほど。じゃあ探してみる。あ、またこれも上っぽいね。そもそもシステムがダウンしたのはフィスクの一味が原因だったのかもな。どうだ？あれか。なんか変な電波出てる。よいしょ。ちょっとパーティー開いて僕を呼ばないわけ。よいしょ。はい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 、よいしょ、よいよいしょ、よいしょ。スナイパーあっちにいる。あっち倒していこう。やばい、厄介だな。回復しようか。回復使いまして、よいしょ、よいしょ、はい、バイバイ。そしたらもう一人発見。上げて蹴飛ばしてバイバイ。強すぎる。おら、はい、バイバイ、バイバイ。失敗。インパクトにしてウェブ、ウェブ、よいしょ、はい、ウェブ、はいよ、はい、バイバイ。痛い痛い痛い。回復して、よいしょ、必殺。強い。なんかいるぞ。よいしょ。お前か、先から撃ってきてんのは。許さねえぞ。インパクト。あと2人。よいしょ。持ち上げて。こいつも蹴飛ばして終わり。ジャマー壊せば終わり。どこだ？これか。引っぺがせ。よいしょ。壊すのが一番ってこともあるんだよね。スカッとするし。もう一個ぐらいあるね、多分。スパイダーマン、うまくいった。わずかに信号を受信してる。文字化けしちゃって部分的にしか読めないけど、フィスクとギャングって。フィスクは犯罪組織の親玉。でも盗みは奴のスタイルじゃないはず。システムを復旧させれば奴らの計画も暴けるかも。え、ここめっちゃ綺麗、青くて。ジャマーは残り1台。この上だな。まだ調べてない屋上、僕の銀行口座並みにすっからかん。よいしょ、よいしょ、はい、よいしょ。見つけたぞ。こんにちは。はい、こんにちは。はい、おや、よし、これでも食らいなさい。カバンアタック、もう一発。 OK、 決まりました。避けて、よいしょ、スイ。さあ、いきますよ。ウェブブロッサム。あー、やられた。
失敗した。溜まってなかった多分。くっそ。悔しいね。なんかかっこよく決めようとして失敗するパターンだな。ジャマーのシグナルをキャッチすればいいか。この上か。とりあえず金融街をスイングしまくってシグナルを探してみよう。あ、使っちゃった、間違えて。やっぱ僕ってかっこいいかも。もったいねー。この上だ。あ、僕の銀行口座並みにすっからかん。数書いてあるね。3分の2って。あと1個なんだ、やっぱり。今さら気づく。さ、どうも。見つけたぞ。こんにちは。おねんねしてな。はい、どうも。はい。おやすみなさい。それでは。よいしょ。よいしょ。待て、ここでさ、引きつけて、いい感じのとこでインパクトで、落としちゃうパターンね。ひどすぎ。スパイダーマンひどすぎ。ここで、ここで。はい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 。バイバーイ。強すぎる。これは強いぜ。まずいな。銃持ちが多いと厄介だね。受けて。待てよ。銃引っぺかして。来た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 。このね、フォーカスゲージブルーと、このなんだろう、スーツパワーの表示を間違えちゃうんだな、多分僕は。さあ、これを使え。OK。さあ、インパクト溜まってないから、これでやっちゃおうかな。オッケー。あとはジャマーを破壊するだけ。ジャマーどこだ、ありました。ガッシャーンと。よし、オッケー。今ので最後だ。システムが復旧するはず。落ちた人大丈夫かな。防犯システムが復旧した。あ、いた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 。よかった、フィスクの一味に関する情報は見つかった。こんな角に。いいえ、でも鳩場で無許可の行為が確認されたみたいね。今から座標を送る。調べてみる。逃げられる前に鳩場に行かなきゃ。あ、ここにもいたねえ、見て見て。かわいそうに。インパクトウェブでさ、範囲外に飛ばすのマジ強いかもしんない。あっちか。おー、大丈夫これ、大丈夫大丈夫これ、いけた。よいしょ。このスピード感マジハマる。本当おすすめこのゲーム。わーい。何やってんだ。到着。小さな軍隊には十分なくらい。あいつらまたろくでもないこと企ててそうだな。あいつら銃で何する気なんだ。どうしようか。何人いる ?4人 ?4 人かな、いるのは。あのおっちゃんいけそうだね。この人。あ、でもなんか近いな、一人。あー、間違えて使っちゃった。あれ?バレてない。スパイダーマンがいるってのはバレたけど、実際に見つかってはない。いない、いませんよ、いませんよ、やめてください、いませんよ、やめてください、いないんで僕は。危な、援護してくれ。いける。見つかっちゃった。ほら。なんかね、間違えちゃうね。同時押しなんだけど、スティックの同時押しで技で、ポイントジップがこれトリガーの同時押しなんだよね。なんか間違えちゃう。頭がおかしいなかもしんない。ほら、せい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 、おい、避けて、よいしょ、おい、キックして、よいしょ、はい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 、よいしょ、この人飛ばして、はい。あ、すごい。ある程度巻いたやつを叩きつけて捕獲できるんだ。やめなさいやめなさいやめなさい。あー、
間に合わず。じゃあこいつもこうしてビタッと。強いねこれ。じゃ計画暴いてやるか。使えるなこの技。なんかさ、いろんなスキルが組み合わさってなんか敵を倒すのに使えるって面白いね。銃と刑務所の看守の制服、それに偽造 ID、 フィスクをラフトから脱獄させる気？何？なんか来たぞ。お前。脱獄ごっこの邪魔してごめん。え？お前ら。許され。何する気だお前ら。この野郎。フィニッシュムーブ。せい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 。はい。ビタッと。はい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 。まずいぞ。オッケー。連続攻撃からの。よいしょ。まずい。こいつをぶつけるやつで、爆弾を投げつけるやつで、シールドを取って投げつけるやつからの捕獲。インパクトに変えて、なんかシリが反応した。フィニッシュムーブで盾を倒して、インパクト、インパクトからのこいつをビタッとね。あ、ビタッとできない。こいつ硬いな。こいつ硬いからこうしちゃって終わり。強いなウェブブロッサム、めっちゃ使える。ここからはニューヨーク市警にお任せ。こっちも全て解決。協力ありがとうスパイダーマン。ハッキングのことは秘密にしておくけど、見つかったら自己責任だからね。何の話だか僕にはさっぱり。じゃあ僕は防犯システムのサーバーから自撮り写真削除してくる。なんか言い回しがいいね。なんかハッキングしてますよーっていう意味だもんね最後ね。なんかさ、サイドミッションなんだけどやりごたえがあってね、楽しかったな。いいっすね、メインだけやるのはもったいないね。うん。じゃあというわけで今回はね、サイドミッション回でした。次回またね、新しいスーツを使って、メインをね進めていこうと思います。というわけでスパイダーマンでした。また会おう。バイバイ。